小学生向け第1問、イベントから連想されるお菓子を線でつないでみようということですが、一番初めの写真から答え合わせしていきたいと思います。まずこちらの写真、こちらの写真はバレンタインデーの写真で、連想されるお菓子はチョコレートでした。諸説はありますが、1960年頃バレンタインにはチョコレートをプレゼントしようという広告が都内の百貨店から出されたことや、チョコレート会社がハート型のチョコレートを発売し始めたのがきっかけなんだと言われています。次の写真はこちら、お花見の写真ですね。で、お花見から連想されるお菓子は団子でした。花より団子なんて言葉もありますが、その歴史は安土桃山時代まで遡り、豊臣秀吉が開いた醍醐の花見というお茶会で全国の名家を味わいながら花見を行ったということで、花見の習慣が根付いたと言われています。続いての写真はこちらですね。これお祭りの写真ですが、お祭りから連想されるお菓子は綿菓子です。綿菓子は砂糖を溶かして細い糸状にしたものを集めて綿のような塊にして作られます。夏になるとよく屋台で売られているのを目にするかと思います。ちなみに実は綿菓子はアメリカ発祥のお菓子なんです。知ってましたか？最後の写真はこちら、こちらはクリスマスの写真で、クリスマスといえば、皆さんご存知の通りクリスマスケーキですよね。で、もともとはイエス・キリストの誕生日をお祝いするバースデーケーキがクリスマスケーキの由来だと言われています。いちごの生クリームケーキやフランスの伝統菓子のブッシュドノエルなんかもおなじみですよね。ということでですね、最終的にはこんな感じになったかと思います。では皆さん何個当たりましたでしょうか？